キックビボイキックそれに対するはゲロということでこのお二人決勝戦戦っていただきます。はい、ルールは2ムーブの時間無制限、成功方法なしということで、先ほどと同じですね。ということで、あとは出し切って、レペゼンしきっていただきたいと思います。さあ、フリースタイルサイド優勝決まりましたが、b ボーイサイドの良質なムーブ見るためにお客さんのボーイブスが必要です。PKスカート b ボーイサイドファイナルバトル一緒に盛り上がってくれますか？もっともっといけるか？ OK、 それでは始めていきましょう。2018 PK スカートグランドチャンピオンシップ b ボーイサイドファイナルバトル